どうも、現役東大大学院生と東工大卒自動車メーカーエンジニアの理系兄弟がお送りします。はい、今日は、前回の続きということでおすすめドラマパート2。はい、はい、じゃあまずおすすめドラマ、うん、僕がじゃあこれ紹介していくね。はい、前回そのビッグバンセオリー上げた時にちょっと触れたんだけど、フレンズについて紹介します、うん、はい。これフレンズはね、Amazon プライムにもあるんだけど、レンタルなんだよね。ああ、そうなんだ。そうそうそう。で、これ確かネットフリックスだったらいけたんだけど、うん、僕の場合は、ゲオとかに行って、全10シーズン分借りて。ああ。で、全10シーズン分で確か2500円ぐらいだったね。ああ、それくらいなんだ。そうそうそう。だからまあまあ、良かったかなって思うんだけど。うん。いや、これね、フレンズは、男女3人の、やっぱそれぞれめっちゃ個性溢れてるんだけど。男女3人って男3人、女3人？そうそうそう。じゃあ男女6人だろ、これ。男女、そうだね、6人だ。だ3人ずつだね。はい。そうそうそう。男女6人の個性溢れるキャラクターの恋愛ってことで、これめっちゃ、まあ、日常会話がビッグバンセオリーよりも多いっていう。ああ、そうなんだ。どっちかっていうと、ビッグバンセオリーはなんか、宇宙のさ、専門的な言葉も出てくるし、うん。アニメの専門的な言葉も出てくるじゃん、ちょいちょい。出てくるね。でも、フレンズに関しては、もう、そういう、なんて言うんだろう。独特な趣味っていうのがないから、うん。本当、日常会話の応酬だね。へえー。で、これ、この前、僕のドイツ人の友達と話したんだけど、うん、その子も、海外ドラマ見るって聞いたら、うん、フレンズは見てた。そう。あと、ビッグバンセオリーも見てたし。いや、すごいな。人気だな。そう、本当だから、本場だよね。もう、その子、一応ネイティブな英語を話せるからさ、うん、その子でも、フレンズはめちゃめちゃ、日常会話勉強になるよって言ってたから、本当になんか日常会話の練習としていいんだなと思って。うん、これは、僕大学1年の時に見始めたけど、なんだろう、俳優になりたいその男とか、いろいろその3人の中での恋愛もあるし、うん、他との恋愛もあるしっていうので、すごいおすすめ。これは面白かった。なるほど。画質がちょっと悪いのが難点。画質が悪いのか。古いか。古い古い。ああ。そう。っていうのが、フレンズだね。はい。次がヒーローズね。うん。日本のドラマのヒーローとはまた違うよ、これ。ああ、キムタクが出てるのとは違うってことね。そう。うん。このヒーローズは、そうだね。これも Amazon プライムであるのか。あるけど、なんかレンタルになってるね、今。これレンタルだね。うん。このね、ヒーローズは、なんだ、マシオカっていう俳優、日本の俳優が出てんだけど、うん。一時期これ、日本でも普通に CM やってて、やったーとかいう。あったね。かなり昔だから全然わかってる、覚えてる人とかいないかもしんないけど、うん、うん。そう、そのヒーローズで、そう、超能力者のバトル。で、一人一人がいろんな超能力を持ってて、うん。そう。で、その、それぞれの人物の視点から物語が進んでいくと。うん。で、最初全くバラバラな、その、感じで、視点で描かれてるんだけど、それがだんだん繋がっていくみたいなところがあって。うん、うん、うん。そう。そういうところは、あれだね。本で言うと、村上春樹とか、あれ村上春樹だよね。そうだね。そう。全く違う、視点から全く別々の物語がだんだん繋がっていくみたいなところがあって、うん、そう、そういうのは面白いなと思ったな、これ。これヒーローズ僕も見たけど、うん。敵がやばいよね。これ確か。やばいって何？名前なんだっけ？忘れちゃった。サイラーだ、サイラー。そう、サイラー、サイラー。
サイラーの能力やばくて、人殺しをすることで相手の能力を得るっていう。ありましたね。あったあった。あれがね、結構ドキドキハラハラさせるっていうね。で、その能力がなんで、まあなんでというか、まあその能力関係についてはいろいろもっと詳しいことがドラマで語られてるけど、そこは面白かったな。あれね、ちょっとびっくりしたね。ハラハラドキドキしましたよ。でも、増岡の能力も最強だけどね。まあ最強だけど。あいつ一番強いわ。強いね。で、あれだよね。いろいろバトルするから、このバトルが好きな人はぜひって書いてるけど。これ、確かヒーローズ、一番最後のシーズン、まだあれなんだよね。途中で終わっちゃってんだよね、ぶっちゃけ。確か。あれ、そうだっけ？いや、そう。続きがあっておかしくないんだけど、完結してないはず、このヒーローズってドラマは。ああ、そうなんだ。なるほどね。そう。だから、未だに僕はその続きを見たがっている。確かに。ヒーローズめっちゃ面白かったな。なんか一般人にはできるだけね、バレないようにしてるんだよね。超能力。そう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 、そうだわ。いや、それ久しぶりに思い出した。で、それを監視する機関とかがあって。そう。あれはね、面白かったな。はい。まあ、まだ前回と同じで、家で過ごすときはドラマを見ようってことで。今回紹介した、まあ、海外ドラマとかもぜひ見ていただければなと思います。はい。はい。じゃあ本日の動画は以上になります。もしちょっとでも面白いと思ったらチャンネル登録していただけるとやる気につながるんでぜひお願いします。はい、お願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。